で、はい。ここの水色というか、このはい。やつになります。ちょっと使い方が昔のタイプになっちゃいますので。はい、わかりました。はい。じゃあまた、完成したらご連絡はさせてもらいますね。はい。すみません。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すみません。はい。お預かりします。よろしくお願いします。どこ？めっちゃ綺麗。シートがふかふか。鍵穴に刺すと。さらばコード。
ああ、やっぱりあそこの。そうです、あここから入っちゃってるんで、はい昨日取って、はいよく見たら切れクラックっていうのかあーな、ひびが入っちゃって、そこからもう漏れちゃあって、で今回保証あーはいやらせてもらいまして、はい今一応聞く状態にはなりあー、ましたので、はいはい、ありがとうございます。またちょっと様子見てもはいらってください。はい、ありがとうございます。すいませんはい。